皆さんこんにちは。東京ディズニーリゾートで出た新しいグッズを紹介します。まずはこちら、ミッキー&ミニーの仲良しクラブトートバッグ2600円です。クリームソーダを一緒に飲んでるのがとっても可愛いですよね。色は薄紫になっています。こちらのキャップ3400円、ミッキーとミニーの刺繍が後ろに入っています。仲良しクラブと書いてありますね。そしてこの仲良しクラブの紐になっています。ハットもありますよ。ハットは2900円、二人で一つと書かれています。仲良しクラブ、なぜ日本語なんでしょうね。前にはクリームソーダが出てますよ。二人で一つ、感染対策ガン無視の二人にですね。可愛い、見えづらからいいですね。この絵は可愛いんだけど日本語が嫌だな。刺繍もあります。ハートの刺繍が入ってて可愛いですね。あ、プラスチックのキーチェーンもついてますね。これだけ欲しいな。あ、ピアスは生首ですね。ソードのチャームもついてますね。チャームいる。あ、巾着可愛い。巾着2枚セットですね。2人で1つって書いてある。このハートがつぶつぶになってるとか可愛い。新しい耳、またそうハートの耳が出ましたね。赤持ってるからな、今回はパスかな。白ベースに紫も初登場です。こちら前回は白ベースに薄ピンクでしたよね。紫も人気が出そうです。でもまだまだ在庫はありました。焦らなくても買えそうですよ。いや違うよ、マルチクロスだから、これを何か布に使ってカーテンを作ってもいいし、ワンピースを作ってもいいというマルチクロスと、あ、ゴムがあって脱ぎにくいルームシューズ、トイのキャラがついてる、中はしましまになってた。バターカップとラッキー&バニーがついたティッシュボックス、ティッシュが出せますね。ふわふわ大きなクッション。こちらはプラスチック製のプレート1100円です。割れないのでお子さんのおやつとか出すのにもいいですよね。そしてこちらもタンブラー800円です。内側は紫になっています。とても可愛いです。ランチバッグ2400円、裏と表で柄が違って大きなね柄とこまごました総柄になっています。サイドは水玉、紫とピンクの水玉って可愛いですよね。ランチボックス2400円、こちらなんと蓋に保冷剤がついてるみたいなんです。最近のランチボックスって画期的ですね。こちらは小さめのランチボックス、そしてカトラリーセット1200円です。今時の蓋には保冷剤がついてるんだって。箸とスプーン果物カップだ、幼稚園フルーツならいいですよって。ミニタオルセットは3枚入っています。こちらのフェイスタオルは大きめ1枚1500円です。スポーツをするときに持っていくのにもいいですよね。そして色が可愛いコーム1500円です。ケースがついているのでケースに入れて持ち歩くこともできますよ。ヘアバンド1700円、洗顔をするとき毎朝よく使いますよね。マスクケース&マスク950円です。出先で、あ、なんかマスクないというときに3つ入っているので、これを買ったらその場ですぐ使えますよ。ハンドクリーム&リップバーム2200円です。保湿系はやっぱり冬の必需品ですよね。うん、どう
ックバームかな。こういうのよね、お風呂に持ってきるやつ。スパバッグ。うん、トイですよ、トイ。なのにスリンキーがついてない。どういうメンバー、スリーのメンバー。でもなんでハムいいの。そしてそして、なんとなんと、ぬいぐるみバッジ、虎年のものが再販しているみたいです。1月13日にボンボヤージに行った時にたくさん出てきていたので、おそらくまだあるんじゃないかと思います。なんとこのぬいぐるみバッジ、発売当初すぐ売り切れたみたいですよ。回転するんですね。2個ついてる。あ、すごい。カズのね、グミキャンディーケースを一緒に持ったらさらに可愛いですね。開くんだ。ほら、開きます。いいですね。クラブマウスビートのフィギュア950円です。こちらは何が出てくるかわからないというドキドキシークレットボックス。さすがに950円でちょっとやるのためらっちゃいました。はい、というわけで今回は東京ディズニーリゾートで買えるグッズを紹介しましたが、1月13日から東京ディズニーシーでダッフィーのワンダフルドボヤッジというシリーズのですね、新商品が出たということで、もうこれ本当に人気で、もう朝から大行列ができていたみたいです。こちらは東京ディズニーシーのみでしか買えないグッズなんですけれども、ランチケースになんと今回5時間待ちというね、長い列ができたみたいで、もうツイッターなどの情報を見て私はお家でヒヤヒヤしていました。毎回ダッフィー人気は言わずもがなですし、ダッフィーのね、グッズ初日は本当にすごい大戦争が毎回巻き起こるので、今回ミッキーがねくっついてることからすごそうだなというふうに思ってたんですが、なんかこの人の流れを見ているとトータリービニーの初日もなんだか怖いなという感じで、今からちょっとプルプル震えています。さて、いよいよトータリービニーイベント開始が3月18日、3月17日がグッズの発売日なのであと3日となりました。もうワクワクとドキドキが止まらないんですけれども、まあこのイベントをね楽しんでいきたいと思います。そして次の動画はトータリーミニーご飯ログ第2弾ということで、念願のエンパイアグリルでいただいたランチメニューの紹介をしていきたいと思いますので、ぜひ楽しみにしていてくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。またねー。